のアクアの完全無欠美少女渡辺陽ではなく柚木ゆかりです。今回は去る9月25日にラブライブサンシャインのモデルとなった沼津は内浦に2度目の聖地巡礼をしてきたので、巡礼ポイントの紹介をしつつ簡単に解説をしてみようかななんて考えておりますです。ぜひお付き合いください。なおこの動画は聖地巡礼を志しておりますが、アニメ本編内のカットの完全再現を志すものではないため、本編とは違うカットの映像が多く含まれております。また著作権に引っかかると思われるため、アニメ本編の比較画像も用意しておりません。そのような動画をご所望される方は今すぐブラウザバックされることを推奨いたします。では早速本編に参りましょう。さて、聖地巡礼をするにあたって、まず大きな壁が立ちはだかります。そう、現地までの交通手段です。このスクリーンショットは、試しに東京から内浦最寄りの沼津駅までのルート検索を行ったものですが、なんと片道だけで2000円以上もかかってしまいます。社会人ならいざ知らず、学生さんなどにはちょっと負担が大きい金額ですよね。さあ、そこで登場するのがこちらの小田急です。小田急は新宿から小田原までの 82.5km を結ぶ路線ですが、こちらを使用するとなんとご覧の通り1800円弱で沼津まで行けてしまいます。その代わり先ほどと比べてかかる時間が40分ほど多くなってしまいますが、ここは運賃とのトレードオフです。時間と運賃とどちらか重要な方を選択すると良いでしょう。ちなみにこれ以外にも運賃を安くする方法には分割購入などもあります。私は試してませんが、東京から沼津までの切符を横浜あたりで分割して購入すると安くなるかもしれません。興味のある方は試してみるといいでしょう。そんなこんなしているうちに沼津駅に着きました。こちらは北口。アニメ本編では第3話のアクア勧誘シーンで登場します。リコちゃんが練習相手にした看板があったり、チカッチがルビーちゃんやズラ丸にチラシを渡す場所があったりと、結構ロータリーは広いです。さすが静岡県内人口4位の都市を代表する駅だけあるといったところでしょうか。近くには6話の妄想シーンに登場したアーチ状の看板もあります。そして南口、内浦側に位置することからか、本編では5話から8話や11話など複数回登場しています。第6話でチカッチたちがヨハネと追いかけっこした商店街もあります。ちなみにここから2ブロック入ったところにルビーちゃんとズラ丸が買い物をした書店があります。さて、ここで聖地巡礼についてもう少し説明しましょう。実は今紹介した沼津市街とラブライブサンシャインの主な舞台となっている内浦地区は同じ沼津市にあるのですが、この周辺は大きく分けて次の4つのエリアに分割できます。まず1つ目が今の沼津市街エリア、2つ目がちょうど沼津市街地と内浦地区の中間に位置する道後鵜飼水浴場周辺、3つ目が伊豆長岡駅の伊豆長岡エリア、そして最後が主な舞台となる内浦地区です。車で回るならば、今回参考にした巡礼マップの西の端にある宇治海水浴場なども問題なく回れると考えられますが、私のように自転車で回る場合には、回るエリアを絞った方がいいです。確実に時間切れになってしまいます。そろそろ沼津市街を離れることにしましょう。チカッチたちが東京からの帰りに車に乗った中央公園近くに今回使用するレンタサイクル店があり、自転車を借りてひたすら南下します。途中にはヨハネの自宅を望める橋があり、この日はちょうどヨハネ宅の近くで何か催しをしていました。カヌーが出ていますし、それの大会か何かをしていたようです。その他にも12話で
地方予選の結果を受けてクラスメイトから祝福を受けていた場所があるなど、内浦までの道中にも見どころが何か所かあります。それで、ここはちょっと遠いですが、道後海水浴場、3話でチカッチたちが練習していましたね。さて、沼津市街を離れて内浦地区に入ると、まず目に入るのが淡島です。ここは、その淡島へ渡る連絡船のチケット売り場、淡島マリンパークの入場券も、込みで往復1800円です。待合所にも、ご覧の通り、ラブライブサンシャイン関連の品が置かれています。ところで、淡島といえば、淡島神社。淡島神社といえば、アクアの練習ですね。というわけで、先ほどの看板に往復50分とあった瞬間な道を一緒にたどってみましょう。と言っても、ひたすら、こんな感じで階段が映るだけですし、どうでもいいよという方は、各自で飛ばしてください。4倍速の早回しで山頂まで行きます。
頂上に着きました。最後、疲れすぎて鳥居が取れてませんでしたね。頂上は平らな参道を挟んで神社本殿がある形になっています。と言っても、画像には映ってませんが、アニメとは違って、本殿の向こうに海を望むことはちょっとできませんね。ちなみに、山頂の鳥居はこんな感じです。海沿いに戻ってきて、マリーの実家の淡島ホテルを望みます。さて、ここで、淡島に渡る唯一の交通手段となる淡島連絡船について、もう少し補足しておきます。ラブライブサンシャインとコラボして、ラッピングを施している船は2艘あります。そのうち、今映っている1艘は、淡島ホテル行き専用のようで、ホテル宿泊者以外は残念ながら乗ることができません。近くでまじまじと観察はしていないので、あまりよくはわかりませんが、淡島ホテル専用船には、あまりキャラクターが描かれていない気がします。一方、今入港してきた淡島マリンパーク専用船は、側面もさることながら、一段高いデッキ部分にもキャラクター一覧が描かれていたり、後で動画にも出てきますが、甲板後部部分にも全キャラが描かれていたり、船室内にも全キャラ勢揃いの絵が飾られているなど、力の入れ具合が違います。一体、いくらかかるんだろうなんてやらしい疑問が思い浮かんだりしちゃって。そして、この神業接岸である。では、ここで、淡島連絡船からの全面展望をお楽しみいただきましょう。全2分ほどの海の旅をお楽しみください。ちなみに、淡島水族館内には、ペンギンに餌やり体験をできる場所があったり、アシカショーが見られるプールがあったり、館内には、ウニやヒトデなどの浅瀬に住む動物に文字通り触れるコーナーがあったりなど、3、4時間はいても飽きないだけの設備があります。桟橋からは、イルカショーが行われるプールが見えたり、桟橋からカエル館に移動する途中にもペンギンがいるプールがあったりなど、適当に見て回るだけでも、十分1800円分の価値はあると言えます。淡島ホテルや淡島神社、
カエル館などだけではなく、こちらにも目を向けてみるのも一興でしょう。本土に戻ってきて次に向かうのは、漁協の倉庫の真向かいにあるこちら、正月さんです。読み方は正月のようです。アニメ本編では、6話や12話に登場していますね。たまたま、客席に誰もいない時間に撮れたので、アニメ本編と見比べながら鑑賞してみてください。丸ごとアニメそのままですよね。残念ながら、一番人気と思われるみかんを練り込んだあんこを使ったどら焼きは売り切れていたので、写真を撮り忘れてしまったみかんタルトと栗どら焼きを購入して、正月3を後にします。みかんタルトは生ものなので早めに召し上がれと言われたので、現地でいただきましたが、みかんの酸味とカスタードクリームのほのかな甘みが超絶美味でした。もちろん、栗どら焼きの方もほのかに甘い栗やあんこが超絶美味でした。写真などは撮っていないのですが、この日はアニメにも出てきたセブンイレブン横の駐車場にアクアやミューズの板車がいっぱい止まっていました。何かオフ会みたいなものを開いていたみたいです。さて、もう少し内浦の道を奥に行くと、水戸海水浴場、その正面にチカッチの実家のモデルである安田やるかんさんが見えてきます。さらには、そこから、目と鼻の先に泉とシーパラダイスもあります。水戸海水浴場は、1話で、リコちゃんが海に飛び込んだところ、安田やるかんさんは、リコちゃんの天敵、シイタケの住処、泉とシーパラダイスは、恋になりたいアクアリウムの PV で有名なところですね。そうそう。シャイニアダ天使の涙を提供した海の家も、水戸海水浴場にあったようです。現実の水戸海水浴場は、海の家なんていらないほど狭いところなんですけどね。さらに、海沿いの道を奥に進むと、山の浦観光案内所、途中一箇所右折して、半島の先端あたりにエンディングに登場する中学校前バス停や、そこから丘を登ったところに、裏の星女学院のモデルとなった長井崎中学校があります。中学校については手持ちの写真がないので省略しますが、バス停はエンディングの映像そのまま、ピギー。私がしても燃えない。それはごめんなさい。もとい、2話でルビーちゃんが飴につられて飛び出してくるヤシの木もバッチリあります。ここら辺は、今回の巡礼で行った場所ではないのですが、夕方になるといい感じに、富士山が夕日バックに見れるので、この時間帯に行ってみるのをお勧めしたいと思います。映像を撮り忘れた坂を越えて、最後に向かうのは伊豆長岡駅です。見ての通り、駅前には何にもなく、巡礼マップ上でもここだけ孤立しています。距離も、内浦から直線距離で7、8キロは離れているので、回り方によっては省略するのが賢明かも。というわけで、ここで、ちょっと本題を外れて、電車旅行に興じることにします。ちょっと、なんか電車の映像出てるし。ここでタイムアップ。レンタサイクル返却期限の18時が迫ってきたので、内陸を経由するルートで、伊豆長岡駅から沼津市街に戻り、時間があれば行く予定だったビューオを遠目に眺めながら、自転車を返却しました。ビューオまでの道中には、ようちゃん家もあるようなので、そこも行きたかったんですけどね。ようちゃん家周辺は、鹿野川沿いの住宅街なので、もちろん、
巡礼の際は、うるさくしたりしないよう、マナーには十分配慮しましょう。沼津駅前に戻ってついでだからと、ヌーマーズことゲーマーズ沼津店に向かい、本日のラブライブサンシャイン聖地巡礼は終了。ヌーマーズさんは、やはりサンシャイン全推しでした。ちなみに、アニメイトさんも近くにあります。いかがでしたでしょうか。ラブライブサンシャイン聖地巡礼。この動画を通じて少しでも多くの方に、聖地巡礼って楽しそうだな、行ってみたいなと思っていただけたら、作者冥利に尽きるというものです。感想などもコメントでいただければなと思います。最後になりますが、今回の聖地巡礼を自転車で行ったのは、はっきり言って失敗でした。何がダメかというと、まず、沼津市街から内浦地区に向かうのに、国道414号を使うのですが、これが狭いのなんのって、走りやすい場所もあるのですが、一部地区では、自転車1台通るのが、やっと、程度の幅しか歩道がない箇所があるなど、自転車が走ることを前提にした構造になっていないため、沼津市街から内浦地区へ自転車で向かうのをお勧めしないという点があります。また、内浦から伊豆長岡へ抜ける最短ルートも自転車はお勧めしません。とてもじゃないけど、チカッチたちのようにママチャリで走れるレベルの道路ではありません。と、最後にダメ出しをしてしまいましたが、総じて今回の聖地巡礼は大変楽しく、心に残るものになりました。これをご覧になった方の中にも、同じように聖地巡礼をし、楽しい思い出を残してくださる方がいればなと思う次第であります。ご視聴ありがとうございました。おまけ一つ目は、聖地巡礼の帰りになんとなく降りた根府川駅の構造についてです。ラブライブサンシャインの劇中では、地下の発案により根府川駅で降りて海岸に向かうアクアのメンバーですが、その根府川駅は、東海道線では、美濃赤坂支線に次ぐ無人駅とのこと。その向かった先の海岸は、どう見ても、根府川界隈の海ではない気が、地図を見ても、海沿いに高架道路なんて走ってないですし、どちらかといえば、同じ湘南海岸沿いの神津駅周辺が近い気が、どうだったか、記憶が定かではないので、間違いなどあればコメントいただければと思うのですが、根府川駅は、駅員のいない2面3線の駅です。劇中では、ベンチがあるだけでしたが、実際の駅には簡易待合所が設置されています。無人駅なので、自動改札などはありません。沼津市といえば、ラブライブサンシャインの劇中でも何度か登場しているのっぽパンです。今回、沼津に行った際に街中で探してみたのですが、残念ながら置いてなかったり、置いてあっても売り切れだったりして、現地では買えませんでした。でも、後日、なんと東京駅に売っているという情報を手に入れて、東京駅地下の一番街に買いに行ってきました。お店の名前は、アンジェリーク。それほど探すのが難しい位置ではないので、興味のある方は、調べて行ってみてください。